はい、例題2に進みます。帯グラフがありますね。これを見ていくと、面積全体が11平方キロメートルと言っています。もうこれ全体ですね。これに対して住宅地 45%、書いてあるのは単語ですね。 11%、その他 4% が入っています。では、住宅地の実際の面積を出します。ということは、はい、全体かける割合、40とかこれで出ますね。すると 4.95 平方キロメートル、これが各地ですね。住宅地。そして田と畑、田畑ですね。これ合わせると 2.75 で、田んぼは割合が分かっているが畑は分かりません。ですので分かっている田んぼを出しましょう。はい、田んぼは全体が11のうちの、11%、0.11、これはもう暗算でもできるようにしてですね、11×11 がですね。そして、合計が 2.75 2.75 が合計なんで、これを引くと、田んぼを引くと、畑が 1.54 が出ますね。これが畑の。そして括弧の3番、今度は山林です。山林のパーセントを出したい。じゃあ分かっているもの、住宅45で、その他は 4% が分かっています。で、今単語をちょっと外しておきましたけど、というのが、2.75 というのは、これ田畑というか、田んぼ畑まとまっちゃってますので、これを使ってみようと思います。畑を使って出してもいいんですが、どうせ、これを全体で割ってパーセントが4つになるんだったら、これが田んぼと畑合計なんで、これから割った方がこのあと1個で済んじゃいますよね。手順1個減らします。もちろんこれを使ってやってもいいですよ。でも今回はちょっとだけ工夫をさせてもらって、これを使います。すると、2.75 が田んぼと畑、これ割る全体が11すると、これが25、0.25 が出てきます。すなわち 25% が出てきますので、田んぼと畑で 25% が出てきます。するとこれ全部を引いてあげれば残った山林のパーセントが出てきます。今引いてあげればと言いましたが、当然100ですね。100からこれを引きます。パーセントは、別名100分率とも言います。100分率、100に分けたもので考えた割合ですよね。ですから 0.01 が出てきますよね。すると 26% というのが出ます、ね。もし100分率というか 100%、1% が少数でいくつかもし忘れたら、パーセントというのを分解しましょう。001、001と、なんかこんな感じになりますね。このように分解してあげるといいでしょう。ね、00.1 とは彼ですかね。小数点がつく場所はここしかない。または 100%。
これを100に分解しても分かるかな。100分の1と覚えてもいいです。このパーセント、ちょっと意味がありそうですね。こんな感じですね、さらっといきましたけども、ちょっとここで工夫をさせてもらいました。ここに4つ並ぶところを3つになるように少しだけ考えてみましょう。ちょっとした責任も時間短縮になります。はい、例題3に進みます。右に表があります。社員150人ですね。もう全体の数字は結構忘れやすいので書いておきます。で、カッコ1。これを、表ではなく帯グラフにしたい。全体の長さ、また全体でましたね、20センチにしたい。で、通勤時間が1から 1.5 時間。さあ、1から 1.5 時間の人は何人いるんだろう。57人ですね。結構いますね。3分の1になりますね。1時間通勤大変ですね。そうすると、長さは何センチか。じゃあ、この割合を出して20センチの割合と揃えましょう。では、まず全体の割合を出す。すると、これは 0.38 になります。でこれで、38% とするかどうかというと、とりあえず必要ないですね。ですから、長さを出すので、20センチのうちの 0.38 ですね。計算すると、7.6 回答は、7.6 センチでいいですね。そして、カッコの2。今度は円グラフにしたい。そして、対象が変わって、次は2時間以上。2時間以上の人が何人いるかというと、12人。はい、じゃあ同じようにしてまず割合しましょう。12人をまず150人全体で割ります。すると、これは 0.08。8% ですが、これもパーセントにする必要がないようですから、今度は帯ではなく円。円は360度決まっています。このうちの 0.08 が求める角度ですので、計算をすると、まずしましょう。28.8 度となりますね。表からポリグラフ、円グラフに表します。円グラフは360決まってますよがまず大事。で、ポリグラフはその都度全体が変わってきますよ。これをきちんと見とってどっかに線を引く角度としてチェックを絶対にしてください。360、これは逆に書いてくれませんからちゃんとパッと覚えておくように。この数字はですね、円グラフでは算数系、図形とか時計とかに全部出ますから、ここも